してたの、すぐ調子乗るあなた。すぐ調子乗るオラブ。おお、気持ちいい気持ちいい。おお、気持ちいい気持ちいい。どうした？何それ、ケツ。待て。お利口でお時間できましたね。今度からここ開けていこうかな。それができるなら。できるんでしょ？悪いことしない？頑張る？おしっこちゃんとここにすんだよ、おしっこ。分かった？聞いてねえな。